Impact. 1,000, 2,000, 3,000. Shot. Shot. アメリカ海軍の原子力潜水艦が南シナ海で何かに衝突。中国潜水艦か。世界最強の潜水艦と言われるアメリカのシーウルフ級原子力潜水艦の2番艦コネチカットが10月2日に南シナ海で潜航中に何らかの水中物体と衝突した。中国はこの衝突事件について非常に強い興味を示しており、米国および関係国は事件の正確な位置、この任務の目的、衝突の詳細、放射線漏洩などの情報を公開しなければならないと述べている。さらに米国はこの事件に関する情報の公表を遅らせ、それを隠そうとしている。彼らの行動は無責任で透明ではないと批判している。しかし潜水艦はどの国でも非常に秘匿性の高い性質のものであるため、その作戦や行動範囲などは一切公表されないのが一般的である。過去には日本の水産高校の練習船愛媛丸とアメリカの潜水艦が衝突して多数の死傷者が出ており、今年も潜水艦蒼龍が貨物船と衝突する事件が発生している。今回は南シナ海で起きた潜水艦衝突事故の詳細と、世界最強のシーウルフ級原子力潜水艦の性能、また衝突した原因や物体について解説していこう。アメリカ海軍シーウルフ級攻撃型原子力潜水艦が衝突。2021年10月、アメリカ海軍のシーウルフ級原子力潜水艦コネチカットが南シナ海で作戦行動中に未確認物体と衝突したと発表された。衝突の衝撃により1人の乗組員が負傷したが軽傷だという。発表が遅れた原因として秘匿性の高い任務についていたとされており、作戦行動そのものの詳細については伏せられている。目下未確認物体の詳細な調査を実施中であるが、現在のところ詳しくは分かっていない。一部情報筋によると、海底地形を把握するための海図に未記載の沈没船や水没コンテナに衝突した可能性も否定できないとされている。専門家によると、アメリカ海軍の原子力潜水艦コネチカットは本来非常に難易度の高い海域において活動する潜水艦であり、世界でも有数の作戦遂行能力を持つという。その高度な作戦遂行能力を支えるものの一つとして、周囲の音を分析するパッシブソナーを用いての潜水艦周辺の物体の感知を行っている。南シナ海周辺は海上交通路としては世界でも有数の混雑さを有しており、水上からのさまざまな雑音が潜水艦へ影響して今回の事故につながったのではないかと指摘されている。事故が起きた背景にはこのような地理的要因があり、潜水艦のセンサー系に影響したのではないかと推測されている。事故後損傷が軽微だったこともあり、コネチカットは自力でアメリカ領のグアム海軍基地までたどり着くことができた。アメリカ海軍報道官によると、潜水艦の全部が損傷しており、今後の方針としては完全な調査と分析を実施すると発表している。過去にも同海域で潜水艦の事故が起きており、今年に入って2度目となる。1度目はインドネシアの潜水艦がバリ海峡で沈没した事故だ。その際、乗組員の53人全員が死亡するという惨事となった。次に世界最強の潜水艦といわれるシーウルフ級について解説していこう。シーウルフ級攻撃型原子力潜水艦とは、コネチカットは
アメリカ海軍の攻撃型原子力潜水艦として建造されたもので、アメリカ海軍が保有するシーウルフ級潜水艦の3隻のうちの1つである。1998年に就役し、その全長は107メートルにも及び、原子炉を1基搭載している。シーウルフ級のスペックはこのようになっている。世界最強の原子力潜水艦と言われており、数あるアメリカ原子力潜水艦の中でも最も静粛性に優れ、主力のロサンゼルス級潜水艦の10分の1と言われている。兵装は対艦ミサイル、超魚雷、トマホーク対地ミサイル、各種機雷などあらゆる任務に対応できるスーパーサブマリンだ。乗組員は140人とされ、アメリカ海軍の最新艦であるバージニア級攻撃型潜水艦よりも巨大であり、他の攻撃型潜水艦に比べても多くの兵器を搭載できる。就役から20年は経つコネチカットではあるが、システムの更新が実施されており、技術的にもまだまだ高度な潜水艦として運用されている。シーウルフ級のコンセプトは、仮想敵国として想定されていたソ連海軍の原子力潜水艦を凌駕することだった。当時のアメリカ海軍が保有する潜水艦は、ソ連が保有する潜水艦の性能に若干の遅れを認めざるを得ない状況にあった。中でもその静粛性においてはソ連の潜水艦に軍配が上がり、当時アメリカ東海岸を哨戒中だったソ連の潜水艦アクラ型をアメリカの潜水艦が見失ったという失態が起きた。他にも憂慮すべき側面があり、ソ連の潜水艦から発射される弾道ミサイルの性能向上は脅威であった。旧世代のミサイルは2000から 3000km ほどの射程を有するにとどまるが、当時ソ連が開発した R29 ミサイルは射程距離 6000km 以上となり、その攻撃射程の長さから西側諸国は大きな懸念材料を抱えることとなった。しかし冷戦終結により、攻撃型原子力潜水艦コネチカットはその必要性の低下や高額な建造費があだとなって、当初予定されていた建造数を大幅に縮小された。建造費は高価と言われるイージス艦の2倍の21億ドルにまで膨れ上がったため、3番艦で打ち切りとなった。当初は29隻を建造予定だったが、最終的に同型艦を2隻と準同型艦1隻にとどまった。性能面の向上に特化したコネチカットは莫大なコストがかかるため、この後に建造される攻撃型潜水艦にはコネチカットの能力の 75% 程度を目安としてコストを抑える方針が取られることとなった。水中衝突したものは中国潜水艦なのか。コネチカットが衝突した未確認物体が何だったのかについては、現状のところアメリカ海軍による詳細な調査結果の発表を待つしかない状態である。詳細が明らかにされていないことから、中国の潜水艦と衝突したのではないかという噂も出回っているが、その可能性は低いだろう。今回事故が起きた南シナ海はアジアの大湯沸かしと称されるほどの政治的ホットスポットとなっており、その直接的な原因を作ったのが中国とされている。中国が2014年頃を機に南沙諸島周辺に大規模な人工島を急ピッチで建設したことで、南シナ海周辺の問題が一層複雑になった。この事実を懸念してアメリカは南シナ海の人工島周辺海域において航行の自由作戦を実施。航行の自由作戦とは、中国が勝手に自国の領海と言い張る海域を通ることでその主張を認めさせないための行動である。中国が行った人工島建造によって領有権紛争と海洋管轄権の問題は周辺各国へ多大な影響を与える結果となった。このような背景もあってか、今回南シナ海ではコネチカットが秘匿性の高い任務についていた可能性がある。現在のところ中国との摩擦による問題が影響して結果事故につながったなどという報告は上がっていない。また南西部のマレーシア東方海域では大陸棚の影響により水深は200メートル以下となっている。
そのため海上航行を行う船舶からの雑音による影響は大きくなる。結果、南シナ海周辺の特異な環境がパッシブソナーへ影響したせいで、事故の原因として最も妥当性が高いのではないかと推測されている。もともと潜水艦には外界を感知する機能としてソナー以外は存在せず、艦艇や航空機のように目視による確認などもできない。そのためソナーによる事故が最も多くなるのも事実である。2021年2月に海上自衛隊の潜水艦蒼龍が高知県の足摺岬沖で貨物船と衝突した事故は記憶に新しい。この事故では大型貨物船が安全確認のために蒼龍が放ったソナーの死角に入ったのではないかとされている。原子力潜水艦コネチカットの衝突事故まとめ。南シナ海における今回のアメリカ海軍潜水艦の事故では、その背景にある中国との問題を考慮に入れなければならない。なぜその海域で極秘性の高い作戦を行う必要性があったのか、本当にソナーによる認識不能が原因なのか、何らかの深海地形に影響されたものなのかを含めて事故原因の詳細な調査を望むものである。各国の国益に関する重大な案件となるため、全ての情報が開示されることはないのかもしれない。しかし、ただの潜水艦事故として処理されるには、あまりの背景のきな臭さに目を向けずにはいられない。もちろん何らかの障害物に接触した可能性も大いにあり、邪推による深読みは慎むべきだろう。情報をもとにこれからも事故の詳細を注意深く見守っていく必要があるだろう。